おはようございます。中国横断の2日目です。昨日北京に着きましたけれども、ですね、横断始める前にちょっと北京でも世界遺産を一つ見たいなと思いまして、万里の長城やってきました。万里の長城なんかやっぱ長いから見るべきところがいくつもあるみたいなんですけれども、どこ見てみようかなと思って、僕はですね、今回これムイタンユーっていうなんか割と新しく、観光地向けに整備されたなんか新しいスポットに来てみました。北京からだいたい1時間から1時間半ぐらいですかね、バスに揺られまして、ようやく来たんですけれども、寒いですね。今マイナス3度ぐらいです。めちゃくちゃ寒くて、これからこの寒い中、3時間ぐらいですね、頂上をハイキングする予定です。なんか雪山ハイキングみたいな感じですね。なんか気持ちとしては、なんか明日はもう雪が降るぐらいの気温だそうです。ちょっと行ってみたいと思います。バスを乗り換えてムイタンユーの頂上までやってきました。ここから入るみたいですね。で、なんかケーブルカーで行くみたいです。ちょっとケーブルカー乗って上の方まで行ってみます。てかケーブルカー乗んなきゃいけないぐらいやっぱり高低差があるんですね。すごいな。ケーブルのカーがあるのかと思ったら、ほぼほぼスキーのゴンドラですね。これに乗ってくのか。ケーブルカー降りてすぐもう頂上ですね。すごいな。当たり前ですけどずっと続いてますね。頂上って、敵の侵入を防ぐためだから当たり前っちゃ当たり前ですけれども、実際来てみるとすごい高低差がありますね。確かにこれを外から攻めるのはすごい難しそうですね。こっちが北側なんで、モンゴルとか郷土の人たちはこっちから攻めてくるわけですけど、こんだけの高低差になってるんで、ここを攻めるのは難しいですね。確かに。こういう建物も頂上の間にあるみたいですけど、こうやって3つ連なってるのはあんまないってさっきガイドの人が言ってましたね。そしてこれ登るのか。結構勾配急ですね。本当にお年寄りの人とか登れないんじゃないかな。いや、それにしてもめちゃくちゃ寒いです。手がしびれますね。東京だとこんな寒くなることあんまりないから本当に寒いですね。すごい。ちょっと登ってみます。すごい可愛い猫がいますね。ここに佇んでたんですよ。
誰か立ってんのかな。かわいいね。あんまり野良猫は触らない方がいいって言われてますけどね。どんな病気になってるかわかんないから。でも本当毛並みがいいんですよ。すごいな。よいしょ。おお、まだ登るんだ。本当にこんな感じ。よいしょ。手をつかないと登れない感じですね。よいしょ。すごい。おお、猫が通り過ぎてった。よいしょ。本当観光客慣れしてる猫ですね。耳がちょっと切れてる。かわいそうだな。明天看谁的最狠。休息啊！你们真的过分！我要给你们发下抖腿的照片。猫と一緒にバリの頂上を登るってのもなんか面白いですね。どんどん登るなこれ。本当になんか観光客をリードするようにこの猫一緒に登ってくれますね。这个猫怎么一直跟着我们跑呀？它嘲笑我们，瞧谁不起，要那个肚子扔下去。哦，它好漂亮啊，真的。哎，开玩笑的，别真进去啊，兄弟。啓門って書いてありますね。兵士が常駐して警戒してたんでしょう。お、こっちはもうこれで終わりですね。これ以上は行くなと書いてあります。でも繋がってんだろうな。まあそういうそうですね。バニーの頂上だから。ああ、やっぱずっと繋がってる。いやでもやっぱこう見ると向こう側から山を登ってきて攻めるってのはまあ、考えづらいですよね。まあでもちょっと戻って違う方向に行ってみます。今ムイタンユってところを登ってきて、で右側の頂上を行ったんですけど、今度左側に行ってみます。1時間以上歩いてるんですけど、頂上の上をずーっとこんな感じの坂道や下り道が続いてますね。ちょっとしたトレーニングみたいですね、これは。いや、どこまで続くんだ。まあどこまでってずっと続くんでしょうけど、いやー、まあでもこんだけしっかり残っているエリアは限られているそうですから、いつかは終わるんでしょうけど、若いうちに来た方が楽しめる遺跡ですね、これは。いやー、見えないかもしれないですけど、向こうに万歳申し説みたいなことを書いてありますね。そしてなぜかわかんないですけど、頂上の上で水餃子パーティーをやってる人たちがいます。とても自由ですね。世界遺産の上でこんなことやっていいんだろうかって思っちゃいますけど、いや、いずれにしろまだまだ続きますね。確かに往復でこの場所から入ったとしても3時間ぐらいは見ていた方がいいっていうのは確かに間違いは
なさそうです。でもなんか冬に来てよかったかもしれないですね。これ夏だと汗だくですね。冬でも今結構もう上着脱いで歩きたいぐらいになってきましたけど、いやでもなんかですね、冬の方が来る人は少ないそうです。やっぱちょっと寒いですね。気温がマイナスになってるんで、北京自体が寒いですけど、だからやっぱり観光客も含めて、春とか秋とかがやっぱ一番来るみたいですね。登ってみます。本当に綺麗ですね、自然が。すごい自然が綺麗なんですけど、パッとこうやってみると、あそこずっと石段登ってなきゃいけないんですよね。なんか学生時代とか部活でなんか神社とかそういうところに石段を延々と登らされたなとかはすごい思い出すんですけど、なんかちょっとそんな感じがします。いやー、確かに結構太ももがまだまだ大丈夫ですけど、これあと倍の時間歩いてたら大変なことになりますね。やっぱ昔の兵士ってのは足腰が丈夫ですね。これだけの坂を登り終えて、ようやくムイタンユの左側、西側ですね、最後のところまで来ました。英雄のなんだろう、これ壺かわかんないですけど、そんなこと書いてありますね。ここから先まだまだ万里の長城は続いてますけれども、まだ修繕が終わってないということで行けないようになってますね。いや、あっちの方に見えるところから上がってきたんですよね。結構来たな。登ってくるのに結局2時間弱かかってるんで、確かに降りるのにあと1時間ぐらいかかるかもしれないと思うと、確かにヘイタイン両方全部見ようとすると3時間ぐらいかかりますね。別に若いつもりはないですけど、健康な人間が3時間ぐらいかかってるんで、あんまり健康に自信がないと思ってかかるか、もしくは途中で諦めるかもしれないですね。いやすごいですね、本当にめちゃくちゃ自然ですね。じゃあちょっと万里の長城これから降ります。